皆さんこんばんは。皆さんこんばんはです。俺、私インドの人みたいな。はい、こんばんは。この子アルビノアイだね。すごいな、アルビノアイですよ。はい、皆さんご移動ありがとうございます。ゆきちゃん一等賞です。クリームプードルさん先ほどありがとうございました。びっくりした。ももさん移動、そらてんにさんありがとうございます。リリーさん移動完了。かなえちゃん、うん、レトさん今日ありがとうございました。レトさん傘忘れてなかった？傘忘れて行ってなかった？水槽の前に傘があったんやけど違うかな。みるみるさん録画ボタンありがとうございます。バッチリです。昨日はやってしもたもんね。はい、皆さんご挨拶ありがとうございます。うなべたさんもこんばんは。はい、きつねアタックちゃんこんばんは。この子アルビノアイやで。ブルーリム、この子が一番あの腹びれも長くてええんじゃないかなと思って、写真はパパパって撮らせてくれたのにね、ここ入れたらフレアリングしてない。網ですくったからかな。いや、この子マジでええですよ。ゴスケと黒丸さんこんばんは。はじめまして、よろしくお願いします。傘違うんやね。了解です。佐伯さんこんばんは。金魚さんこんばんは。玉子さんこんばんは。トラテニさん、リリーさん、うなべたさんありがとうございます。いや、マジでこの子、盆と正月が一緒に来たみたいなもんや。日曜日にアルビノの子紹介したのにね。この子もアルビノですね。この子でも視力があるよ。網の絵にごっつい反応しとったから。撮影はね、すんなりガチャガチャガチャ、カチャカチャカチャ、カチャカチャカチャで終わったからね。むっちゃこの子は反応良かったんですけど。テールの開きももっといいと思います。うなべたさん、アルビノめっちゃ好きなんですよって。アルビノマジでそんなにいるもんじゃないよ。いや、そんなにいるもんじゃないよ。たまたま日曜日にもいたけど、いや、びっくり、俺の方がびっくりしてまーす。はーい。ここまで、多分、七八百匹紹介してるけど、あれでしょ。アルビノ、日曜日の子とこの子だけでしょ。アルビノ、間違いないです。この子アルビノです。闇夜で光る狐の目みたいな。コンコンです。コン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 。はい。いや、マジでね、この子、びっくりしたね。だって日曜日に出てるから、もう今回はあれだけやろうなと思ってたんですけど、まさかいるとは思いませんでした。いやー、素晴らしいね。95番でーす。あおちゃんこんばんは。ももさんもこんばんは。皆さんありがとうございまーす。誰って読むのかな。無釈様、無線様なんて読むんかな。多分わかるけど、BB8 さん、 BB8 ミミさん、ミミ BB8 ミミミさんこんばんは。初見です。よろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。はい、いやー、びっくりした。アルビノでーす。
この子はね、目が見えてるはずなんですよ、撮影するときに。うん、あれに反応しとったからね。はい、藤井さんこんばんは。藤井さん調子良くなりましたか？お仕事も復帰したかな？お昼のライブ。あー、すんません、ありがとうございます。はい、今終了さしました。ふなしはい、まあ、もうちょっと様子見てみようか。今日の質問箱来てるかな？4件いただいてるみたいなんで、見せていただきまーす。はい。うなべたさんの昨日の質問よね。浮き巣が離れてるんですが大丈夫でしょうか？赤のクラウンの男の子たちです。2枚目紹介してなかったかな？わ、いいね。これ見てなかったね。ごめんなさい。わあ、とってもいいな。レイも綺麗ですね。はい、いいですね。アマゾンフロッグピットでーす。はい、うなべたさん頑張ってください。モスグリーンのキツネさんでーす。阿波踊りです。プロジェクト07。これはね、音声引っかからんと思うよ。この音声は。多分引っかからんと思うよ。上手やね、みんなね。さあ、右の、あ、俺の後ろの着物姿の女性に、これちゃう、これちゃう、着物姿の女性に目がいった方、行くやろ。はーい。つねちゃん、ありがとうございます。音声が全然ないもんね。あ、音声俺が切ってるからか。音声僕が切ってから、切ってたからやね。
音入ってない？電波がなくっても衛星通信で非常通信ができるようですね。あ、途切れ途切れなんだ、ごめんなさい。はーい、そうか、じゃあダウンロードしとこうか。次のもう一本はーい、ありがとうございまーす。わ、これ何？アメリカ軍さんかな？飛行機持てるよ。アメリカ軍さんかな？これ音声入ってないね。海上自衛隊厚木基地さんは音声が入ってないね。海上自衛隊さんなんだ。残念、こいつは音声入ってないでーす。わ、これはね、残念ながら音声入ってない。酔っぱ整形外科。よーっよー、よー、よー、よーって。楽しいね。今、全国でお祭りの季節ですね、これからね。ヨッパ整形外科。ヨッパ整形外科、どこにあった、そんなもん。残念ながらこれ音声がついてない。はい、キツネちゃんありがとうございます。楽しかったよね。暑かったやろ。でもお祭りに行く時も皆さん水分を忘れなくですよ。ビールばっかり飲んでたら倒れるよ。ビールばっか、俺髪の毛伸びたな。9時半か。もう電話せられんやろうな。明日の朝にしようか。河村くん。はーい、ありがとうございました。きつねちゃんからいただきました。ペルペルさん。ペルペルさん、こんばんは。わ、長。はじめまして。ベタの病気のことで相談があります。私は2ヶ月にホームセンターで、2ヶ月前だね、ホームセンターで売られていたオスのトラベタに一目惚れして、幅50センチほどの水槽で、うわ、でかいな。特に問題がないと思いましたが、数日前から片目の白目が目立つようになりました。ベタの病気を調べると、ポップアイとあり、ポップアイ
闘病ブログなどを読んだのですが、皆さんのポップアイベタは1日にして半透明のゼリー状の粘膜が飛び出しているのに対し、うちのベタはポップアイのようなゼリー状の粘膜は出ず、人間みたいな目になっています。目は赤くなる、なく酸欠とも思えません。これは病気ですか？またベタ愛好家活動サイトでショートボディという方が多いです。実際ショートボディなのでしょうか？ショートボディだとするとどういったケアを？これショートボディっていうのは、短い子を言うから別にケアする必要はないですよ。ショートボディっていうのは、ショートボディ、ボディが短い子っているんですよ。ボディの短い子集めてる人もいるから、別にケアは何も必要ない。普通に買えばいい。うん。どういったケアをすればよいのでしょうか。現在隔離水槽でグリーン F ゴールド下流、グリーン F ゴールド下流と塩翼 0.5% で泳いでいます。現在薬翼、塩翼6日目です。食欲もあり、フレアリングもし、糞の状態もいいですと。お店にいる時からタンクメイトはいません。今も一匹飼育です。背びれが白くなっているのはフレアリングの夜癒着を直しています。フレアリングで癒着することはないんやけど、かなり耳だんぼの方やね、これね。これかなり耳だんぼの方やと思うけど、あっちもこっちもでいろいろ情報仕入れてきてるんやろうけど、ああポップアイやね。これ、背中白持ってるんやったらええけど、これ背びれだけ白い子って俺初めて見たんやけど、色抜けではないよね。これちょっと気になるんよね。色抜けのような感じ。があるんやけどね。まあとりあえずグリーン F ゴールド入れてるんで、背広が色抜けやったとしても、色抜けやったとしても、まあ、グリーン F ゴールドが入ってるから、まあいいわな。で、ポップアイについては塩何本入れてるって。塩、塩翼 0.5% か。0.5% だったら、0.5% だったらいいね。だいたいポップアイ 0.5% の塩翼で、これ 0.5% やから、単に俺ちゃんと入ってると思うんだけど、5リットルの 0.5% の塩って言ったら、5リットルに対して50グラムやで。50グラムのお塩やで。0.5 グラム入ってるかな。50グラムのお塩やったら結構な量やで。大さじ5杯ぐらいやからね。違うか。ごめんごめん。間違いや。1リットルに対して5グラムやから、1リットルに対して5グラムやから、午後25か。大さじ2杯半ぐらいやね。大さじ2杯半。ペットボトルにすり切り2杯半やね。うん。ペットボトル山盛りで2杯で24グラムやからね。まあそれぐらいでもいいよね。
0.5%。合ってるなら、厄翌6日したら、目は引っ込むはずやけどね。あ、27グラム入れてるのね。あー、了解です。27グラム入れてるんだったら、OK、OK。だったら、それ、ポップアイは通常は引っ込むんですよ。引っ込むのね。ただね、目って弱いから、原発がどっかあった場合にね、例えばやけど、例えばよ。これこの子がそうというわけじゃなくて、だから虫がいて、どっかに、リンパに穴開けてて、リンパが漏れてたら目くるの子が多いね。目くる子が多いんですよ。頭近くとかはね、目くる子が多い。で、内臓系はね、お腹へ来て腹水になっちゃう子もいるんですけど、頭とか、近くだったら目来ちゃうのね。で、まあ出血の場合も目来るけど、出血の場合は目が赤く充血するけどね。リンパの場合だったら透明のままなんですけど、まあ、だからそれを絞り出すためには塩27グラム。これでだいたい3日ぐらいで、本来だったら引くはずなんですよ。まあ、グリーフゴールドは、感染症の予防ということで入れてても意味が、大丈夫なんですけど、そうか。で、治らないの。いや、まあ、ポップアイはそんなに気にすることないんやけど、ポップアイで死ぬ子ってないからね。最悪、目が落ちた子見たことあるけど、目が落ちても生きてるからね。治療としては塩で OK です。それよりも俺、これが気になるね。もともとは色あったんじゃない？もともとお店にいるときから白かった？まあ。癒着を直してるって、だフレアリングして、フレアリングして癒着することってないですよ。癒着するのはただ一つ、ウイデニウムの感染症に感染した場合が、それに当たります。癒着っていうのはね。他のあれでフレアリングしたから癒着するとかね、喧嘩したから癒着するとかいうことは全くないです。癒着するのは唯一ウイデニウムに感染した場合。ヒレが閉じちゃうのね。この白いのが気になるな。あ、こっから白いから、アホやったんやろ。あ、やっぱりや。この子、これ、最終的にヒレ落ちるよ。それは考えとかないかん。これ、こっから、血管が詰まったんやね。血管がいってないんですよ。だから、2週間ぐらいすると、2週間ぐらいすると、ヒレが落ちるかもわからん。で、まあ、こっから落ちたとしてもね、この子は多分生きますから、で、これも原因の一つかもわからんね。目のポップアイっていうのは。もともとポップアイだった？もともとポップアイだったらいいけど。そうか。これ症例何回か俺見たことあるんですよ。エルモナス感染症で似たような感じになった熱帯魚見たことあります。全くここに、もともと黒目だけだったのね。はい。体内で何が起きてるのかな？何が起きてるのかな？ひょっとしたらやけど、
黒煙病っていうのが、まあ、あのヒレが黒くなってくるっていう症状のががあるのね。黒煙病っていう病気で、青い子ってこうなるのかもわからない。僕は血管が詰まってだと思ってたんですけど、まあ折れる場合もあるよね。折れてる場合もあるけど、白くなる症状って、まあポップアイの方は、まあ、あの炎翼で本来は治るはずなんですよ。これ困ったな。まあでも処置としては、まあ僕でも、まあグリーン F ゴールドは使わないけど、グリーン F ゴールドは使わないけど効能は一緒ですからね。グリーン F ゴール塩も 27g で合ってるんやから、多分グリーン F ゴールドも容量間違ってないと思うんで、もうそれで様子見が僕としてはそれしか言いようがないな。言いようがない。グリーン F ゴールドの効能って多分2週間あると思うんで、まあそれまでには水替えしてね。5リッターあるんで、まあ10日ぐらいは別にどうってことないと思うんですけど、まあ餌も食べてると。特効薬がない。特効薬がない。そっか。これはちょっと得意な症例やね。今までにも僕、まあ、YouTube 始めて相談で、この症例って3例ぐらいもらってると思うのね。まあ、あの、白くなった子は、この子だけやけど、あの、黒くなってる子っていた、香港からも、香港から前質問もらった方も、あれ黒煙病やったよね。まだらの白になった。それけどボディも含めてでしょう。ヒレ先だけ白くなるっていうのは、もう完全に壊死してるっていうことじゃないかなと思うんですよ。まあでもね、全部があそこからなんでそんなになるのかなって、僕も分かりきらん。通常ね、この、軟条の一本二本が色が変わってね、溶けてくるっていう症例は、これはね、目詰まり、血管が詰まってるんだと思うんですよ。血管が詰まった、切れたとかね、そういう症例だと思うんですけど、こんだけ大規模に色変わりしてるっていうのは、そうか、つらいね。まあグリーン F ゴールドと塩で、処置としては間違ってないと思いますんで、それそのまま続けていただいたら、ちょっと様子見てください。あ、これ俺のや。俺の動画やんか。俺の動画や。俺の動画やな。はーい。そうか。ベルベルさん、お大事にしてください。処置は間違ってないと思います。いいと思います。レトさんです。
今日もお便りです。恋のダブテダンボ稚魚明後日で1ヶ月となります。数は減りましたが、それでもだいぶ大きくなりました。色もちょっとずつ出始めてます。ダブテダンボくんいるのかな、それが楽しみな毎日です。お腹パンパンやね、みんなね。楽しみやね。はい、ジャームスです。いいね、ジャームス水質安定にもつながるしね。はい、今1ヶ月だそうです。あ、メダカちゃんはどうなったかな。メダカちゃんはメダカちゃんはどうなったかな。あ、イレトさんありがとうございました。金魚さんです。こんばんは。ヒレがなくなっていったところの近くの体の部分が白くなってきました。今はメチレンカンパラです。歌歌ってた。歌歌ってた。はーい、金魚さん歌歌ってた。あー、これ脱色しとるもんね。ここ脱色してるよね。まあ軟条残ってるからね。今日暑かった。俺車乗った時41度やったもん。41度倒れよった。俺走り出したら39度になったけど。ほら脱色してるやろ。この部分壊死してるんよね。壊死か。41度やった、車乗った時。びっくりした。エンジンかけてエアコンかけて走り出したら39度になったけど。まあ人間でも壊死していく、糖尿病とかで壊死していくのがあるんやけどね。それと同じような症状なんよね、これね。さっきの子も同じような感じだったね。まあ症状、薬浴はいいとは思いますけど、今のとこ止まってはないよね。これなんか特効薬誰か知ってる人いないかな。これカラムナリスの症状ともまた違うと思うんやけどね。カラムナリスの症状とも違うと思うんですけどね。カラムナリスも確かにタンパク質溶かすんやけど、アナアキってあるでしょ？あれカラムナリスやからね。
僕は以前血管が詰まってて思ってたけど、まあ黒炎病っていう話聞いて、ああそういう症状がやっぱりあるんやっていうことでね。だ、治療法があるやったら教えてほしいですよね。何かないかな。はい、金魚さんを大事にしてください。痛々しいね。体の部分が白くなってきました。今メチレンカンパラです。あ、まあグリーン F ゴールド入れてると一緒ですからね。さっきの誰だったかな、処置としては一緒です。ベルベルさんね、うん、グリーン F ゴールドと塩を入れてるのとカンパラとメチレン入れてるのと、まあ同じようなとあみ編みかけですからね。はい、まあエロモノナスか心筋か、心筋の場合はカンパラよりグリーン F ゴールドが良かったんかな。なんかそれどっかで俺見たような気がするんやけど。ゴスケさんのグリーン F ゴールドが、L バージュも一緒ですよ。L バージュ、カンパラ、グリーン F ゴールドっていうのは同じ効能なんでね。だから同じ効能なんだけど、やっぱり違う場合があるからね、変えていくっていうのもいいかもわからんです。最終的に、ね、2、3ヶ月前にご相談いただいた方は、アグデンが比較的効果があったって、あれも背中のお腐れやったんよね。止まらなくて止まらなくて。アグデンが効果あったんよね。そやそや、それがあったやろ。みんな覚えてるやろ。2、3ヶ月前やったよね。いや、もっと前かな。年末ぐらいにクラウンテールかなんかのメスくんやなかったかなと思うんですけど。悲惨やったけど、どっかここやったかな、穴開きでね。で、乾いてはハゲ、乾いてはハゲしてたけど、最終的にアグデン使ったのが一番効果があったみたいですって、餌も食べ始めましたって言ってる報告受けたんでね。まあ、薬変えていくのもいいと思います。お二方とも同じような症状やもんね。はい、ありがとうございます。謎のかゆがりもアグデンでなぜか良くなりました。はい、ありがとうございます。まだあるんやろ。25、金魚さんやね。はい、ありがとうございました。お大事にしてください。なかなかね、わけのわからん病気があるんよね。だから、情報共有として、もし知ってる方あったら教えてあげてくださいね。チャットに書き込むだけでも結構です。
今日も不発やったで、ショート。全部不発やったな。はい。クラウンテールのオスでーす。クラウンテール綺麗ですね。ももさんありがとうございまーす。ルナ、クラウンテールの美しさを再認識しました。ありがとうございまーす。ソラテニさん、すごく綺麗なベタちゃんですね。ありがとうございまーす。はい、ありがとうございます。アグデンは水草も大丈夫ですからね。はい。谷川のせせらぎです。ピント合ってないね。涼しそう、気持ちよさそうです。ありがとうございます。涼しそうですね。そうめんのコマーシャルみたいですね。クリプちゃん、ありがとうございます。ベタは薬負けしやすいと、いや、そんなことはないと思うけどね、結構、いや、僕がカンパラとメチレンしか使わないからね、基本的にね。ベタの薬用ってカンパとミチレンだけでいいと思ってるから、他の薬ほとんど使わないんでね。はい、ルナちゃんありがとうございます。水の流れを見ていると興奮する私。そうなの。はい、ありがとうございます。今日史上最悪ぐらい朝一が伸びなかった。はい、こんばんは。おはようございます。ももさんありがとうございます。梨だーって、やっと梨の季節が来たかなーってね。これから梨の季節が、ぶどうもきよっちゃんところもぶどう畑潰してマンション経営に乗り出したからね。薬負けしやすいっていうのはどうなんだろうね。薬負けしやすいっていうことはないと思うけどね。いや、本来はもう香水とか出てきておかしくないんやけどね、今年はちょっと遅いかなーって思っています。はい、ありがとうございます。どうすることもアイキャンノット。お腹すいたね、おいしいね、なんか明るくてよく見えるねーって。つぶりんさんありがとうございます。おもろ、はい、ありがとうございます。以上やね。いや、ベリーエは置いてるよ。クリプちゃん、ベリーエは甘いやつ、ベリーエはやってるけど、キャンをやめたんやろね。はい、コミュニティでーす。さあ、ももさんからいただいたお題を皆さんに、回答いただいています。これね、今日のはお題です。人と会話してるとき、あなたはどんな反応されるのが嫌ですか？あ、そう。あ、そうって。あ、そうって。話の中身が面白くないと思われる。間違いを指摘される。
無知をバカにされる、みんなと同じだねとあしらわれる。まあどれも嫌やな、女も。自称金の稼げない上沼恵美子なので笑いが取れないと、その日の夜一人反省会します。上沼恵美子なの。昨日のライブのサムネ、ベタ自慢大会の告知やった？わー、ごめんなさい。内容見てなかった。申し訳ない、うなベタさん。おととしまではやってたんやけどね。いまいち盛り上がりにかけてね。最初の年は盛り上がったけど、お休みしてるね。そうか、ベタ自慢大会やったか。誰か言ってくれりゃいいのに。俺気がつかんかった。そうか。消しとかないかんな。変えとかないかんな。レロレロレロ。ライブ配信。うなベタさんありがとうございます。ファイヤー4。我が家のベタ自慢コンテスト募集。ああ、ダメですね。今募集してないです。はい。日付も27日になってるの。昨日28日か。はい。ありがとうございまーす。申し訳なかったでーす。つぶりんさん、説教系。押し付け系。あ、これは嫌やね。今日のお題何なの？人と会話しているときあなたはどんな反応されるのが嫌ですか？いや、これはつぶりんさんわかる。はい。まいさんです。間違いを指摘されるのはいい。話の中身が面白くないと思われるのは嫌だ。なるほどね。海のペンギンさん、無知知らないこと、誰しもあるはず、それをバカにするということ自体が無知なのでは。そう、その通りですよ。誰でも最初は、ベタ買うのも誰でも最初の頃ってあったわけですよ。それが早かったか遅いかだけの話で、別にそれを、どうのこうの言っちゃダメですよね。はい。だからどんな質問でもいいですよ。Y さんの返信は？ Y さんの返信。返信って何？あ、これ。かなえちゃんごめんね。素晴らしい。ぐっすり眠れるようにかなえから座布団のプレゼントで。はい。いいと思います。つぶりんすごいやん、今日。さあ、さあ。真打ちはどこにいるか。ゴロニャンコさん、どれも嫌と言えば嫌だけど、自分の言葉の意味を考えようとしてくれない人とは話したくないですね。言葉じりだけしか聞いてない人とか、互いに正直に議論をしたり、違いがあって当然ということを前提として、討論は大歓迎、喧嘩は大嫌いです。はい。世界のクリームプードルさんです。うちの旦那さんは自分の話はマシンガントークで話しますが、私の話は適当な返事で半分も聞いてないので、絶対別の日に同じことを聞いてきます。昨日話したのにって思っちゃいます。そして私が話している途中でも平気で別の話題を話し出します。旦那さんの実家に行くとみんなでどんどん話すので、私の入る暇がありません。隙がありません。遺伝なんだって諦めました。いや、そういう家系はあるね。そういう家系はある。一派の家系ってある。マジで。
起きたい時間を設定可能、安眠対策ですよ。はい、遺伝にはかなわない説。いや、これは俺も思う。クリームプードルさん、まさしくその通りです。しゃべくりの家系ってあるね。しゃべくりの、ももさん、どれも嫌だけどバカにされるのはそりゃ嫌ですよね。はい、ももさんありがとう。ももさんはももさん、そのままで素敵なのだ。ありがとうございます。たまこさん、お互いに楽しく会話ができる関係性の人だけ話せたら OK です。お互いに楽しく会話できる関係性の人とだけ話せたら OK です。はい、ありがとうございます。ルナ、言われたことがないのか記憶にないのかどれも気にしないです。いいね。やっぱりね、気になるよね。そんなに言わんでもええのになとかね、あるよね。はい、藤井さんありがとうございます。藤井さんもどっさり座布団溜まってるからね。はい、今日はね、つぶりんちゃんですよ。久しぶりやな、つぶりんさん。やるときはやるで、つぶりんさん。座布団でーす。はい、ありがとうございます。なんか最近盛り上がってるね。はい、ありがとうございます。フォローありがとうね。かなえちゃんありがとうございます。かなえちゃんのはないのよね。かなえちゃんはこうやってみんなに書きこしてるけど自分のがないのよね。自分のがないから座布団あげようがないのね。知ってる、ここに座布団ですって書いたらクリームプードルさんが座布団もらったになるよ。コメントとしてはね。今日何してたかな。今日真面目に仕事してたな。昼寝してないよな、今日。あ、違う、落ちへいとったんや。だから眠たいんや。そや、落ちでショート取っとったもんな。はい、ありがとうございます。あ、今ね、そやで。いや、座布団かなえちゃんにあげるって、藤井さんいっぱい持ってるからね、座布団。かなえちゃんに座布団あげるって。かなえちゃん何本になったん。今日はお家でね、あれしてた、あれ川で撮影してた。谷川行ってちっちゃな、あ、そうや、藤井さんも行ったことあるとこや。霧見ダムのダムの下で左側に上がる谷があったんよ、ちっちゃな。あ、これええやんと思ってそこで撮影してました。かなえちゃん好きなだけだ。はい、ありがとうございます。はい、藤井さんピンポンでーす。この子アルビーノやね。
はい、星空ライブです。あ、流れ星流れんかった、さっき流れんかった、虫かな。はい、皆さんこんばんは。これね、今日の秘密基地からの映像でーす。今日はね、お天気いいみたいですよ。星空、天の川が左へ入ってきたね、画角にね。STBY って文字のすぐ上がサソリ座です。サソリ座、うなべたさん、ありがとうございます。まだ撮影中ですから、ヤフーショッピングには載ってないんで、もし買っていただけるようでしたら、チャットに書き込みいただいたらお土産差し上げます。いや、これはね、本当に1万匹に1匹ぐらいの割合やで。俺年間そんなに何匹も見ないから、たまたま今回は2匹続いたけどね。で、こっちの子は目見えてるみたい。星座がわからないけど、サソリ座だけはわかる。これサソリ座や。サソリの頭。で、こっち左か、もやっとしてきてるけど、あー、ブルーリムだからね。いや、でもブルーリムの色変わりしたやつも綺麗やで。ブラウンになるんよね。ブラウンカッパーになるんよ。すごい綺麗よ。うなべたさんはね、ブルーリムはね、茶色になるんよ。ゴールドというかね、カッパーっていうか。ある日突然よ、うなべたさんが朝行ってきまーすって、帰ってきたら、チェンジって。いやー、びっくりするよね、そんなね。ブルーリムの色変わりを楽しむって、誰かが入ってきて魚変えて帰ったみたいな話ですよ、ブルーリムちゃんは。驚きやね。あおちゃんちはブルーになったの。ああ。もう写真で見せてもらったら、朝までブルーリムだったのに、夕方帰ってきたら、なんでこの子、どっから来たのって相談受けたよ。色変わりやね。ブラウンやったね、あれね。綺麗やったんですけど。だから飼い主、マジでビビるよね。誰、ベタに色塗ったのって。だ、結果的に犯人、あ、それまた別の人やけど、前相談受けて、そんな死骸も何にもないんですけどって言ってたら、隣の奥さんが入ってきて、取ってってた言って、ゆきちゃん言ってなかったかね、なんか昼間に侵入されてた言うて、それもそれやと思うけど。さっき書いた青からまだら白に色変わりした子、最終的に濃い茶色になりました。あ、そうなの。リリちゃん、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
これはレアカラーになるよね。あ、さっきのショートボディっていうの、そうや、どうなった？あれ、ショートボディっていう話もあったよね。俺、見てなかったな、それは。あれ？ペルペルさんのショートボディですかっていう話もあったよね。そうや、用水路に話しちゃったんか。ひどい話やったよね。そうや。ショートボディの話聞きたいで。ショートとイヤーショートなんかな、これ。ショートとイヤーショートなんかな。まあでも、ショート、もっとショートですよ。ショートボディって言われる子、もっとボディが短い。何回もうちにも入ってますよ。ショートボディの子って、まあまあ、ショートっぽいのかもわからんけど、ショートの子って本当に、寸胴やね。ボディが短いです。で、対策としては何もない。普通に買ったらよろしい。はい。ねえ、そんなショートっていう感じはしないですよね。普通にベールテールですよね。はい。ショートではないですね。はい、うなべたさんありがとうございます。あの子は、この子は何番や、96番の方、95番かな、95番の子やな。うなべたさん、はい。まあでもようアルビノアイいたね。ほんでこの子見えてるから、こないだの子みたいにちょっと視力弱かったけど、この子はだいたい見えてると思う。はい、ありがとうございます。
この子メスやないよね、よう見とメスかなと思ったんですけど、泡吹いてフレアリングしとったから多分オスかなと思ってね、思って撮影してるんやけど、メスやったら値段変えないかんから、よう見とってみて。数の多い人はもうエアコン管理の方がマシよね。多分ルンナもエアコン管理だと思うんですけど、うなべたさんエアコン管理なんですね。
これやっぱオスですよね。メスではないな。はい、ダブルテールプラカットです。オレンジ濃い、はい、うなべたさん明日楽しみにしてます。すごいね、藤井さんありがとうございます。
藤井さんありがとうございます。俺あのパンク修理キット持ってるね、山の中でパンクしても。そうなの、なんかゴムの粘着剤みたいなのをプシューって吹き込むやつがあるの。2年間無料なの。 iPhone 高い。いやもうあれやったらタイヤ交換らしいですよ。別にあの大変じゃないよ、どうってことないけど、パンク修理ができんとか言って本当やろうかね。あ、5000円かしらね。大輝さん、緑ってね、その僕らが言うグリーンと多分大輝さんの言ってるグリーンは違うんですよ。まあブルーで一括りにできるグリーンなんでね。インドネシアでグリーンのあのハーフムーンが出てたけど、あれアドビですよ。アドビで色を変換してる。実際はねブルーバタフライとグリーンバタフライいるんですよ。いるけどね、モニターによって青く映っちゃうんです。だからグリーンでもブルーバタフライに見えるからね。もう最近はもうどっちもブルーで乗せてます。以前は分けてたんですけどね。はい、ありがとうございます。この子大きいやろ。ボディも大きいですね。しっかりしてますね。はい、ダンボちゃんです。
ダブルテールとツインテールって同じじゃないかな。ツインテールって表記僕使わないんであれなんやけど、ジャイアントはね突然変異のそういう品種です。最近入れないけどベールテールダブルテールっていうのもねいるんですよ。ベールテールダブルテール、ベールテールダブルテールの方がツインテールだね。この子も撮影簡単にできたのに、パシャパシャパシャで撮影できたのに網ですくったら動かなくなった。この子朝撮影しよう。ヘルガールちゃんは、あ、でもヘルボーイのメスっていました。ヘルガールちゃんとは言わんかったけど、あ、動き出したね。あー、これガラスが汚れてるやん。はい、もうこの子朝撮影しようかね。はい、ありがとうございます。そうか、こっちだったらメディアソース VN でちょっと、はい、ありがとうございます。今日は7時間
ずっとベタで。はい、皆さん今日もありがとうございました。いい夜をお迎えください。明日は水曜日、水曜日は僕は初期です。また市場でお会いしましょう。ありがとうございました。どうですか？